近海で一番甘エビ言われてるんですけど、甘エビとかボタンエビよりは甘くて美味しいんですよ。で、刺身そのまま食べない。そう、あの、そうなんだ。あ、確かにね。そうなんや。鮮度落ちが早くてちょっと株が取れないんで、スーパーとかにもね並ばないんですよ。はあ、いいよ、買ってみようか。すごいね、アワビ。とりあえずアワビと、サザエとエビを購入。イカも、うん、天然ブリ、ハマチ、ヘラマサ、うん、大きいな。ありがとうございます。よし、行こう。はい、行こう。はい、チーズ。やったー。 OK。 はい、それではですね、本日のお宿宮津ハーバーに到着しました。こういう感じです。見えますかね。はい、ということで今から受付済ませて中に入りたいと思います。ほら、こういう感じでね、よっと、とね、ボートを置いてます。で、こちらが受付しまして、で、こちらです。今日お世話になるお宿はヴィラ・コスタ・デ・マーレ。じゃあですね、入りたいと思います。子供とね、もう嫁はね、もう中に入ってますんでね。はい、オープン。まあね、汚い感じで入ってますね。なんでやねん。はい、中はこういう感じ。じゃーん。右に和室があって、はい、こちらリビングスペース。まあ、見てください。こちらアイランドキッチンになってて、ね、テレビありますね。で、歩いていくと寝室。じゃーん。ベッドが2つで、こちらへ行くとおトイレ。さあ、トイレ綺麗やろね、おそらく。あ、トイレ綺麗です。めっちゃ綺麗で、こちらがお風呂。どれどれ。あ、お前温泉入ったよね。わあ、暑いわ。あ、行こう行こう、出よう。温泉が、あれ温泉だそうですよ、あれ。で、外は、はい、プールです。ありがとう。はい、よし、ちょっと行ってみようか外。あー、すごい。今日はね、あの、夜バーベキューするんで、こちら、ね、有料ですが借りることできます。で、こちらへ行くとね、ほら海が見えますね。海があって、で、ここがプール。うん、プールね、入ろうと思います。あのね、前方に見えるのが天の橋立て。うん、さあ、こちらですね、中の施設がこれ充実しているということで、あ、見てください。ほら、まな板入ってるし、アルミホイル、サランラップもある。ほら、フォーク、スプーン、ナイフ、もろもろお箸もあります。あ、炊飯器ね、炊飯器で、お鍋で、調理器具は IH で、レンジがあって、これはどっから開けんの、こっちか。あ、コップ、ほら、ティファールのケトルもある。コップでしょ。で、あ、ティーカップ、なるほど。これ蚊取り線香は、よいしょ、あれ、カトル線香ついてんのかな、これ。え、ついてるっぽい、ついてるか。
あれ？よし、OK。で、トースター上もなんかあるで。あ、上は何も入ってない。こっちも入ってない。こっちも入ってない。で、冷蔵庫。あ、今日ね、はい、今日買い出ししたのが入ってます。さあ、早速子供たちはもうプールにね、入る準備。プールへね。プール冷たくないんかな。冷たい。じゃあ冷たい。え、冷たい。入っていい。入っていいよ。ちょっと待って。冷たいわな。ほら見てください。結構ね、蒸し暑い感じ。まあもうね、もう梅雨時なんでね、まあ雨は降ってないので。どれどれ。あ、結構冷たいなこれ。大丈夫かな。大丈夫かな。さあ、やっさもね、着替え終わりましたんでね、ちょっと泳いでみたいと思います。さあ、とりあえずね、